阪神勝負の7連戦初戦を快勝、2広島と 0.5 差。阪神7、2 DeNA。2024年9月10日、甲子園。3位阪神は4位 DeNA に快勝した。1点ビハインドの4回1失1。3塁から9番、青柳のセーフティースクイズ。記録は犠打野戦。で同点に追いつくと、5回1失無走者から3番、森下が今季14号の勝ち越し弾を左翼席へ運んだ。6、7回に2点ずつ奪いリードを広げた。先発青柳は5回4安打2失点で今季2勝目。チームは本拠地甲子園の7連戦初戦を制しに広島に 0.5 ゲーム差に迫った。勝ったで、むちゃくちゃ面白かった、ナイスゲーム青柳おめ、勝った、いい試合やったぞ青柳、2勝目おめでとう。7連戦の頭、この勝ちはでかい。あかん連覇してまう、あかん連覇してまう、強い勝ち方だった。保身関係なかったね。わら、勝ったで、青柳おめ。あれ、阪神強くね。ほんまナイスゲーム青柳、今日はよくやった。これでゲーム差はどうなる。青柳の試合で勝ったのでかすぎる。アズマフンサーはでかすぎる。島田も仕事したな。富田も無失点。わら、青柳勝利投手おめ。とりあえず広島に 0.5 差の貯金8やね。野球てええな。島田が最近頼もしすぎる。どんでんの辛抱強さの勝ちやな。ダーシマはよくやっとるな。ほんまナイスゲームや。ズマ相手に青柳やから。勝ったで、ポストシーズンは見えてきたで。連続バスターとかたまらんな。アズマ粉砕できたのがでかい。アズマに勝ったで。青柳は勝たせてもらったな。青柳もエース次第の状態に戻ってきてるし期待ができますな。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。